あっちゃんさんこんばんは。あらや。ララン。予約すごい。あ、ちゃちゃまるさんこんばんは。こんばんは。うん。参加型かなと思ったけど、分かってない。ついてるくね、自分。あ、レタレタさんだ、こんばんは。いらっしゃい。あるけうわーうわー肩ご来なかったらですね、もう今日狩りするわ。今日狩りする。人が来なかったら、もう今日は狩りするね。お、レタレタさんだ。イエーイ。ありがとう。久しぶり。ガホ、やるよ、のうさぎ。なんか、ガホちょっと温めてたからさ。やろめえ、やろめえ。あ、そう、なんかね、明日うちさ、ゆうさんこんばんはいらっしゃい。ハンターやるわって言ったじゃん。今日ちょっとさ、それをさ、別にの日にさ、変えさせていただきたくなるかもしれなくて、それをね、まあ、みんなにちょっとお願いというか、ごめんしなきゃいけなくてさ、人がもうちょっと集まったでしょうか。待って。ハーフハウザー突破したニュラコのガホ。どれがガホ ?100 ってこと？ 50 回ってこと頭悪いっちになってんだよ、今。ちょっとどういうこっちゃね。まあいいにも分かるように言ってくるやん。夏よ。えぐいやん。あ、500？ ガホ 500？ 出たっけ？参加うちなんか何やってる？あ、500人になった後のガンホンってことか。そういうこと？パニックなんだけど。あ、芋焼酎さん、こんばんはいらっしゃい。こんばんは。ガンホンやろっかなーって。あとね、ほんありがとう。あーとう。待って、マジでさ。配信始まる1時間前はもうちょっとなんか眠気なかったのに。夏業。はい、データさんこんばんみ。お、データさんだ。さあもやろうよ。久しぶり。シンプルに行く？シンプルに。あら、くぶちゃんさん、サブ屋さんで8回。
分再サブしました。累計で9ヶ月目のサブスクライブ懇親ありがとうくぶちゃんさん。ビッグラブビッグ感謝です。ありがとう、ちゃちゃまる。ちゃちゃまるさんじゃない。まあでも、ちゃちゃまる言ってるから、ちゃちゃまるで間違ったね。失礼しました。くぶちゃんさん、ありがとうございます。ちゃちゃまる言ってるから、本当に。間違ったべ、失礼しました。ちゃまるさんのお友達、ちゃちゃまるに会ったらうちもちゃちゃまるって言うと。くむちゃんさん、センキュー。ありがとう。エイツさんもありがとう。来るかな。もし、初めましての方でもですね、おっしゃってください。ぜひ一緒にやりましょう。で、なばってないか心配や。確かにな。大丈夫だべ。覚えてるよ、体が。まずやりますか。わあ、何やろっかな。遅くなっちゃったから、あまり数はちょっとごめんなさい。できないかもしんない。みんなも10時くらいだったら眠やと思う。さてと。何しよっかな。何がいいみんな。やるなら。今4人。アイブレ普通のやついく？最近全然いい絵が描けてないわってスランプなんか悩んでんの？陶芸家じゃん、陶芸家。これじゃないって自分に納得がいく絵が描けないんや。でもそういう時あるよね。私も久しぶりだから。あれやな。アイブレイとりあえず行くか。人も少ないし。時間普通だとちょっと怪しいよね。でも遅いにしていいかい？遅いにしてアイブレイ行こうかな。はじめましての方でもですね、ご参加大歓迎系ゲイでございますので、よかったらですね、教えてください。おいっちょ、おいっちょ。うわ、めっちゃ久しぶりや。まずこのお題がむずいよな。ちょっと待って、考えてからにしよう。オッケー、わかった。じゃあ何にすっか。そうそう、お題ね、結構あるよな。お、ひまちゃん、いらっしゃい、おはよう。今日はね、ガンホンやるよ。ちなみに私、絵がね、全然うまいわけじゃないですから。絵が全くうまいわけじゃないのに、やるガンホンですから。画伯による画伯によるガンホンですので。お、ゆうさん180日連続ご視聴ありがとうございます。よーし。じゃあこれいくよ。ガホン始めるよ。1回2回ぐらいしか3回できたらいいなっていう感じなんだけど。なかったらすまん。3回ぐらいをめどに行きたいなって思います。参加ご希望の方がいらっしゃったら教えてください。今人が増えました。一旦待ちます。こんばんは。ご希望の方はいらっしゃいませんか？ヨラーモック一流祭画伯っていきだい。本当にひまちゃん絵描ける？やろう。待って、これ間違ってるわ。これピン止めした？こうやな。誰でも入ってきていい。コメントくれっつってるけど、コメントなしに入って、ありがとう。コメントなしに入ってくる人いた。朝時々、とんでもねえ嵐野郎の時があんだよ。それがほんと嫌やから。
もちろんもちろんそんな得て増えてだでこのガーホンやってるわけじゃない。楽しむ、絵を描いて楽しむことを目的としてるから、みんなと。なんかそれだから、恐れるな。恐れるなって感じです。よし、じゃあ行こうかな。本当に絵心ないけど、いや、どっちが、いや、逆だよ、それは。どっちがより絵心があるかの対決だよ、それは。行くぞ。じゃあ、まずね、ルールわかんないかもしれないから、このルールね、やるのはね、いろいろ種類があるんですけど、今からやるのは、アイスブレーカーっていうモードでして、これはね、一般的な、モードの、通常のモードじゃなくって、なんか1個お題を決めて、パッションが一番いい絵描けるんやから、そうそう、パッションよ。ここ、どんどんどん、胸叩く。そう、パッションやから、そうそう、アイブレはね、普通常だったらなんか例えば、雪まみれになった犬とかっていう最初にお題があって、そのお題を見た最初の人が雪まみれだった犬を描くじゃん。で、次にその絵を見た人が、これは何の絵だろうって言って文字書くじゃん。で、文字をまた見て、また絵描くってこう絵と文章って、伝言ゲーみたいな感じじゃん。絵しりとりみたいな感じなモードだと思うんですけど、今からやるモードは絵しりとりじゃなくって、最初にお題を決めますから、雪まみれの犬っていうお題だったら、それは全員に回ってきます。犬まみれになった犬っていうお題が全員回ってくるから、みんなそのお題回ってきたやつを描くみたいな。お題をそこで絵を完成させるみたいな。それが今5名様いらっしゃるので、5回、自分の分が回ってくるかな、5回今回ってくるっていう感じになってるってことだね。そういうやつです。今からやるのはアイスブレーカーなので。だから最初の1ターン目は、お題ね、お題のタイム。必ず1個必ずお一人様1個お題を出すので、お題のターンが来るからお題は決めて入力して、2回目から誰かのお題が回ってくるから、そこで絵を完成させるっていう流れでございます。じゃあ行くよ。よし。じゃあ行くよ。私も決めてるんだ。始めるよ。うん。ちなみにこれ絵描く時間はね、通常じゃなく、普通じゃなくて、ちょっと遅いにしてるんで、遅いはね、何分くらいだ ?3 分、5分 ?5 分ぐらいかなあると思う。いくね。これ寄ってるのはね、画面のね、サイズ、あれしてるからね。私でもう決まってるんだよね。これにするわ。よし、これにしよう。これ、どうちょっと見えてるでしょ、お題みんなは。このお題どうですか？これは何だと思う？この GO の横。何だと思う？当ててみて。当ててみてよ。何号だと思う？何号が天気予報に現れたと思うっていうお題にしたと思う？楽しみだな。あとなんかもうそのパッションね、ほんまにパッションやから、みんながそのそれぞれそのお題を受け取った人たちの思い思いのそれを書けばいいだけだから、正解があるわけじゃもちろんないからね。だからその自分のこうセンスよ。あとはセンスね、センス。いくじょーん。トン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 。始まる。久しぶりだな、ガッティグ本。あなたのお気に入りの映画はだって。うわー、お気に入りの映画か。これノーサギっぽいな。映画か。何がいいかな？映画？
描きます。まあ、描ける絵を描きます。何？なんか、うってなるんだよ。映画思い出せない。いや、わかるわかる。聞かれたらね、思い出せないんだよね。あ、リドルさん、はーい。ウェルカムトゥマストリーミングニュリドルさん、はいはい。待って。待てよ。やってたよ、じいらっしゃい。遅くなっちゃった。ありがとう、いらっしゃい。書きまーち。あ、でかくなっちゃう。頭でかいかも。私は知ってます。野良ニョラ子放置してあ、いってらっしゃい、おじい。お風呂行ってらっしゃい。野良ニョラ子って何？なんやなんや。本日、待って待って、まさか、たっちゃんさん、いたんか我。いたんた我。ちょっと、たっちゃんさんと混ざってる。あのゲームを遊びに来ていたなって。見たな。見たな、たっちゃんさん。なんか、名前チェックしたんだよな。知り合いいないかなって、一応。恥ずかしいから。てか、そのままうち、配信放置しちゃってたかもな。出てた。そのまま放置しちゃってたかも。やばい。ばん。手が遅いんですね。だけじゃわからんのよ。やばい。時間。悔しい、時間なかった。ハローゲイ、いらっしゃいいらっしゃい。モリアティさん、こんばんは。可愛い人が可愛いリンクを見ていたぞ。たっちゃんさん、マジックムービー。マルキペルソナル、マルキじゃないよ。ドクター、マルキのドクターマルキじゃなかったよ。可愛いとか。オッケー。待って、ニョラコの全力シュート。
むずいこと言ってる人いるな。シュート。あ、こういう図になるよね。むずー。あ、増強シューズですか？そうじゃない？増強シューズじゃない？もちろんだけど。サッカーボールってどういう形してる？サッカーボール。私、図形大っ嫌いなんだよね。図形でっきれいでよ。サッカーの絵柄描いてるだけで火くれちまうで。火くれちまうで。しょっきぱりですよ、これ。こんなんか。サッカーボール、いいや、もうサッカーボールだ、これ。みんな。サッカーボールだ、みんな。ゴリ押しサッカーボールだ、これ。同居されてるサッカーボールだ、これ。あら、なんか、黒い部分奥ね。あれあれおにぎりだ。おにぎりじゃない、おにぎりじゃない。むずいな。ポズどうなってんだ、これ。なんか今日とある配信をまた見に行ってたんだよね。気になってしょうがなくて。それで私本当にその描いてる絵だったんだけど、可愛くて可愛いって言ってたのをなんかたっちゃんさんに見られてたみたい。恥ずかしい。可愛くなかった？あれ。これからおにぎりみたいなサッカーボール切ろうとしてるとかあれかな。食べ物を粗末にしないでくださいみたいな感じになるかな。むず足。ピロ足。どうなってるかわかんないでしょ。あとはいらっしゃい。このサッカーボール見てどう思う？あクモの巣っぽいね。なんとか三姉妹っていうアニメを思い出した。なんだ？足直下がやってるの地味に好き。ガンって。いちごジャムにいちごジャムをつければギリギリ食べられるもの？うわーむずー。いちごでっきりだ。食えねえ。難しいな。待って、いちごジャムをつければギリギリ食べられる食べ物？おーむずいな。
いちごいや絶対食えるじゃん。いちごつけたらギリギリいちごジャム。いやお寿司はギリ食えないしな。いちごジャムだよ。無理くね。でも如来いちごジャムつけほんと食べられない。そう、私いちごジャムをつけた瞬間に全てのものが食べられなくなるっていういちご嫌いだから食べられないんだよな。アンサーはなくなるんだよね。無だよ、無。ジャムって A？ うちの三姉妹だったらどういうこと？うちの三姉妹っていうアニメってこと？面白くないな、これだった。ジャムにつけたらギリギリ食える食べ物か。うわー、待って、ちょっと考えよう、マジで。時間ね。ギリ食えるだよ。食べれるだよね。食べれるもの。ジャムが邪魔、ギリギリしないか、みたいな食べ物だよね。カレーライス、オムライス、麺、そうめん、消しゴム、スコーン。いや、スコーンは全然ギリじゃなくて、もろ食べれるくない？消しゴムもともと食べられないのが食べれるようになるかな？プラスになる？それマイナスがプラスになるかな？マイナスとマイナスが掛け合わされてプラスになるとかそういう話？賢いじゃんそういう話じゃないんだよ。むずいな。食べれるもの？マジでないんだけど。ごめん。居眠りの探す案があるが、ニョロくん広るリストティア表で一番下のやつ。どういうこと？嫌いなものの一番下？宇治金時どんぐらい宇治金時じゃないよ。いちごジャムだよ。これいちごジャムの部分。これお茶碗。米じゃない？宇治金時どんの書いていいのやつ。あれか。銀玉か、それ。ライスってどうだったっけ？綴りわからない。ライスジャム。これ合ってる？わーい。すごい、やった。お茶碗ワイングラスすぎるとかワイングラスやめて。あちらのお客さんよしよしなんか言ってやってんな。トーハマジでトーハ書こう。ムカついたからトーハが食うことになったわあかんこんなワイングラス出てきたら乱闘になるかあちらのお客様ですっていうね絶対嫌だよね。ひよこと遊ぶ猫ちゃん。あら、かわいいじゃない。ひよこと遊ぶ猫ちゃんね。うて太郎さんの絵の
これで太郎さんの A のやつ。いただきました、これ。犬か本当に食えるのか食えないよ。食えるわけないじゃん。あれ、トウハが食べるのが、あれ、トウハが食べるライスジャムと書いて犬の餌だから。枝分かれをほげてた。そう、これ、それね。猫かけないわ。猫、なんだ。こうでしょ。こうでしょ。遊んでないな、これ。春とか、ソロに、今日出たもんで見たやつ。そうそうそう。これ、それ、これ、かわいいでしょ。ひよちゃん。ひよこを狙っている猫。ひよこを狙っている。猫茶色すぎたかも。狼じゃないですけど。狼じゃないですけど。やっぱ目は、やっぱこうよな。おしゃれ。ちょっと斬新かも。どうしたら可愛くなる？どうしたら可愛くなるこれ。助けて。希少な、色希色ね、マジで。色希少すぎる。あれなんか希少い。あれやばい。ちょっとなんか色汚いな。ほら、いいじゃん。いちごジャムみたいな。いいじゃん。これで、ピヨちゃんは、あら、かわいい。これあれだな。背景が決まってないんだ、これ。背景を変えればきっといける。ほら、遊んでそう。いや、どうしよう。この色かな。いいじゃん。こうしよう。猫どうやったら可愛くなるか教えて、お願い。猫どうやったら可愛くなる？まず、あと何を足せばいい？ハイライトかな？ハイライトっすか？鼻がないわ。鼻がないからだ。グリーンバック全体よ。頭いいね。とかいい。鼻。可愛くにゃ。猫の鼻どう？いや、模様だ。足りないのは模様だ、これ。模様だ。いいじゃん。グリーンバックにする？あ、やばい。なんか色が、あれ、やばい。いつからそうなっちゃった？なんで急にどうした？ボルデモートの花とか言って。やばい、画伯っぷりを、今日は画伯っぷりが出てるな。ほら、かわいいじゃん。これ、猫ああ、そうだ。これ私のやつ。台風ニョラ号が天気予報に現れたね、これ。まず日本列島かな。ちょっと待って。北海道あれ終わったな、北海道。
こうじゃん、まずこうじゃん。えまあ、こうじゃん。あれなんか、あれかな、青森県とちょっと北海道ここ隙間空きすぎかな、これで。これ、オーマーちょっと広すぎ、ここ。これはもうデュアルタイムなのよ。まあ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 、こうじゃん、まず。まあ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 、第一段階終了じゃん、これで。第一フェーズね。まず、これがないと何が何やかわからへんやん。あ、やばいやばい、沖縄県民の皆様、失礼しました。直ちに沖縄県を、直ちに沖縄県を。沖縄ってどうなってるっけ。なんか確かね、横投げなんだ、これ。なんかこういう感じで、こんな感じじゃない？多分。こういう感じじゃない？これ沖縄。イマジナリー沖縄になっちゃったかもしれない。で、台風、ニョラ号ね。沖縄県に謝るところじゃないぞ。やばいかな。ちょっと間違った。びっくりだ。全部黒くなってでかい声出しちゃった。ごめん。大きい声出すつもりじゃなかったんだけどな。なんか、台風ってなんかこういう感じになってね。なんかさ、で、台風の目があるわけだよね。はい、もう、だだかぶりです。はい、もう九州かぶりました、これ。九州かぶりました。あこれおもろいやん、これ。やばい。自分のセンスが怖いわ、マジで今。自分のセンス、怖いわ。ちょっと。これ台風だからね、この当たってるところ全部。顔の位置ね。あえてのこっちの顔の位置。飛んでる感じにしよう。いいじゃん。どう今から行くよみたいな感じいいよな。巨大勢力すぎ。可愛くしとくわ。今から行くねっていう感じで。いや、うまくいったな。これうまくいったな、マジで。お題が良かったわ、マジ。おち、ありがとう。あ、面白かった。戻った。はい、おかえり。一応ね、
むずいよね。でもおもろかったよ、わしは。ずっと笑ってた。はい。ということで、ご参加いただいた皆様の絵を見ていきたいなと思います。じゃあみんなの絵見ていくよ。なく。出るか。そ以上に黙ってた。頑張った、頑張った。よーし。じゃあみんな見ていくよ。まず、私のお題ですね。台風ニョラ号が天気予報に現れた。どうしようっていう絵です。いきますよ。デルタさん。はい。現れた。これ見て、ここ。解説の人。迷惑なやつだな。恥ずかしいとか言いね。そんな大丈夫です。いや、なるほどね。台風ニョラ号の、やっぱりね、こう、台風の面になってるのが Y だから。台風の目が Y だからね。今から行くよ、みたいな感じで。こういう表現方法もあるのかって。うついたがりのニョラ号。やっぱ確かにね。映ってるーっつって。全国ニュース映ってるみたいな感じの台風。結構主張強めだね。うん。いや、いいよ、ありがとう。みんな、見てるおいおい、やめとけ。全国のみんな、見てる台風はちょっと大変だからね。本当に被害がないことは願っておりますよ。ありがとうございます。これは良かったです。最初一応、こうぐるぐるから始まってた。なるほどね。これデータさんの作品、ありがとう。いい感じ。なんなら全世界もあれだよね。ハニケーンにキャサリンって名前つけるやつと一緒だよね。じゃあ行くよ、ノウサギ、ドンいや、めっちゃいいじゃん、めっちゃいい。めっちゃいい。いいやん。ええやん。ハリケーン、ニョラコ、そう。ハリケーン、ニョラコよ。ちゃんとあれだね、中国、ここ中国これ中国大陸中国つか、そのアジア大陸書いてる。えらい。うちそんな忘れとった。そんなのなっとったっけ。これはだから世界地図やな。この台風は意志があるがね、トンハにこちょこちょ出てんじゃん。ほんとだね。日本列島外してんだ。青っぽくておもろい。ほんまやね。全然関係ないところに。しかもさ、これから行く方向この丸なるんだったっけ。今から行くところも何にも被ってないっていう。トーハのこの指差し棒でこちょこちょされてるみたいに見える。確かに口が見ようにも見えなかった。これかわいいよ。いい、めっちゃウケんだけど。日本煽りながら行くのか。横にちょっと風強くするぐらいだよ。俺このぐらいだったらちょっと風強いかもみたいな。今日ちょっと強めかもなーみたいな。音うるさいのと風強いなーみたいな。ガハハハつってガハハビューみたいな。いいね。あ、通りますね。それな。これいいじゃん。めっちゃいいよ。これいいよ。ありがとう。おもろすぎる。ありがとうございます。ニュラコみんな休校になりません。残念でした。花粉だけ飛ばします。最悪がちで。思ったよりも最悪やん、それ。大笑いで風速40メートルやばい。
温帯低気圧になって消えるのなんかかわいそうになってきたなとか言って最低すぎるとか言って確かにあれこれいつかはさそう温帯低気圧になってさ消えてなくなっちゃう。いや残るよ多分こいつ意志はあるから多分こいつ絶対残るよ意志あるもんアイスありがとう。じゃあ行きましょう。ひまちゃん見ます。あ、いいねかわいい残るのもちょっとなんでだよ残っていいだろ。台風ニョラコは承知しました。かわいいかわいい待ってかわいいいいやんいいやんかわいいじゃんなんでかわいいじゃん。台風ニョラ号が天気予報に現れたどうもーってなってるいいじゃん。ちゃんと沖縄下にあるやつだこれ。パターン下のやつだこれ。ちょっとさかわいいね。無駄で垂らされたところは沈みますとか言ってやばいはずいとか言ってもう遅いもう遅いのだ。これここのなんかリロリロリンってこれお沈むキュウリみたいな沖縄沖縄ね後で見せてあげるから大丈夫大丈夫。後で見よう沖縄一緒に私の沖縄大丈夫。山口とりあえず沈むねこれ。広島と山口は多分沈んだかもこれは。いいねありがとう。かわいいほんまにかわいいやばいやばいマジで絵心あんな。ありがとうね書いてくれてありがとう。ほっぺたもかわいい。表情がいいな。表情がいいよ。なんだよみんな。いいじゃねえか。山口県台風めっちゃでかいから多分どっか行ったとか言う山口県はもう飛んでった吹っ飛んでった。よだれかけしてもらってって言ってスタイねスタイしねえし。いいめっちゃもしかしてこれ何台風になってると思いきや日本の大陸を食べるのかな。その設定採用とかいい採用されましたありがとう。台風と津波を兼ね備えるニョラ号。ちょっと津波は困っちゃうな。私は逆に対抗するは津波が起こりそうなところを逆から力をこうかけてこうむってするわ。よだれ津波よだれとか言ってやめてよ私のよだれが津波やめてよ。よだれそんなもうなんかあれよ本当にしずくちゃんよしずくちゃんちょんぐらいだよ。全然そんなユラ号が通った列島は簡略されるしくになんかこう真っ平らに平地にされるみたいな話。恐ろしい子ありがとうございます。じゃあ次レタさんねいくじょ。かわいいそのパターンそのパターン色のパターンっていいね。ふーってしてふーこの顔いいよねめっちゃわかるこの顔めっちゃいいよねって言って何を吹っ飛ばしてるかと思いきや日本列島吹っ飛ばしてるからムカつくなんかかわいい口口臭すごそう。やめてよ口臭すごそうとか言うのやめてよレディーなんだから。やめてくださいそういうこと言うの。無臭です。もうあえてここはミントの香りとかじゃないもう無臭。雨の匂いがする口臭。雨の匂いかね土のなんか地面が濡れる匂い私嫌いじゃないんだよな。日本とアジア大陸ガツンとするのでそうふーってしてくっつけるつもりな。退治されちゃうよいいね。雨の匂いがする声噛みすぎ。レザータンさんねかわいいすごいいつもね抱えてらっしゃる。日本とアジア大陸ガッチャンする読んだなこれ。生乾きの匂いひー
私がふーってして生乾きの匂いしたっけ本当にえぐないみんな。なんか今日洗濯物乾いてないかなみたいな。乾いてない生乾きの服着てきたかなみたいになるやん。こうの違うわ。風が臭いんだってやめてそういうこと言うのやめて。揚げたてのポテトの匂いいいじゃん。めっちゃくっせーとか言って、もう怒った。怒りました。もう怒ったもんね。怒ったピー。怒ったピー。そうのうろうを感じます。やめてください。西川の兄貴を連れてこられた。4000いた違うね。いいね。9個入れ最悪。それカレー臭とか言って。そうなのなんでみんなひどいよ。誰最初に口臭そうって言った人長州力ね。言ったの誰だっけ手あげな。先生怒らないから。私の服生乾きかもとかやめてよね。その顔でそれ言わせるのやめてよお前。先生怒らないから言ってください。最初に口臭いって言った人。先生怒らないから名乗り上げなさい。名乗り出なさいだった。名乗り出なさい。誰ですか最初に口臭いって言ったの。出てこなかったらもうお尻ペンペンだよ本当に。ひどいね。ひどいんだからもう。先生犯人探しはやめませんかやめません。私今日生乾きかもとか言ってやめてってば。気に入るのやめろよマジで。ありがとう。かわいい。ネタさ、私これとっても好きです。ありがとうございます。この顔めっちゃ好き。ありがとう。わかる？この顔です。スタンプの新しい使い方とかやめろよ。ちょうどいいスタンプ作っちまったからな。よし。ありがとうございます。じゃあ最後私ね。どう？かわいいでしょ？どうですか？UR で。いいんですよ。ダブル台風でございます。ダブル台風。でもこの日本直撃してます。待って。モルトさんこんばんは。はい、了解です。お願いします。貧乏神ベビー、日本列島ぐちゃぐちゃなんだから、捏造祭りですわ。とか、なんで姉妹台風、そう。かわいいでしょ？合体したらお団子3つになりそうとか言って。確かに。確かにね、ガッチャンコしたっけ？こことここみたいな感じになるよね。かわいいでしょ。私の日本列島見れるよ。ほら。どうっすか？いいっすか？合ってますか？日本列島。こんな感じなんですけど。合ってますか？どうっすか？これ沖縄っす。沖縄と石垣島アメーバなんだよなとか言って。絵の描き方斬新。ほら、いいじゃん。かわいい。マジでかわいい。バイバニラね。確かにポケモンね、バイバニラ。ジグソーパズル感は確かに。ジグソーパズルっぽさはあるかも。私、ジグソーパズル大好きなんだよね。団子三兄弟みたい。団子三兄弟ドゥドゥね。でもなんかもう一個いたら本当にそうなっちゃうかもしれない。そうすればよかったかな。なんだっけ、BW なんだっけ。ブラックホワイトか。かわいいよね、あれ。なんて危険な追いかけっこなんだとか言ってさ。ブーン。あれ、これブーンだ。ブーンみたいなんだ、うち。これブーン。ブーンだ、こいつ。なんか既視感あったんよね。私はこういう風にしましたということで、沖縄が一番安全ということですね。沖縄でもこの辺かな？かぶってっかこれ。こっちであるだけだけど、ここにぐらいにあるからかぶってるわ、これ。よし。ありがとうございました。じゃじゃーん。じゃあ次ね。米お兄さんこんばんはいらっしゃい。レタさんだったんだ、この、問題。お題か。いちごジャムをつければギリギリ食べられるものとはつって。台風
どうも。待てー、ここまで多いで日本キャー怒ってる。そう、ブーン、それぞれ、ブーンみたいだった。見るぜ。おーこれちょっと駆け足に。あ、待って、ゆずピンピンさん、こんばんは。いらっしゃい。1ビッチありがとうございます。いらっちゃいちゃいちゃい。いらっちゃいです。今日ね、ガーホンやってまして、今ね、お題これ。いちごジャムをつければギリギリ食べられるものとはって言ってたんで、じゃじゃーん、まず最初いちごジャムとお肉。いや、お肉いちごジャムはさ、いけんじゃない？だってさ、なんかあるじゃん、そういうの。なんだっけ、ハニーマスタードみたいなとかさ、あとなんか、マーマレードだったっけみたいなのとかさ、なんかお肉にこうつけてさ、こうソース作るとかあるから、これギリいけんじゃない？いけるよね、多分これ。まあ私、いちごジャム嫌いなんで、私は全部アウトなんですけど。ブルーベリーソースつけたりするね。そうだよね。だからこれはありじゃない？お肉といちごジャム。マーマレードね、うまい。そうでしょ？これは多分合うと思うんだよな。まあ、いちご好きじゃないからわかんないんだけど。じゃあ今度焼肉行ったらっていうか、焼肉屋さんでやるのはなんか肉違わん？この肉じゃない？ステーキ肉じゃなくて。まあやってみて感想聞かせてよ、それは。あと、それ責任持って全部食べるんだよ。食べ物で遊んじゃいけませんから。うん。わーい、ありがとう。これはいけると思います。ありがとう。じゃあ、デルタさん行くよ。ポテトカタツムリ山はカタツムリ。エスカルゴってこと？エスカルゴにジャム？ポテトじゃなくてポテトと、付け外し可能な、可能なのか、ニョラコのせい。いや、これ、私の、お団子ってこと？あ、お団子にジャムってこと？ニョラコの団子は私の団子にジャムつけないで。もがないで、とりあえず。店員さん、タレの説明させて、お客さんすいません、ジャム持ってるんで大丈夫ですとか言って。当派嫌な客じゃん。あ、結構です。ジャム持ってきてるので持参してます。やめて。持ち込み禁止です。お団子にジャムベトベトなりそう。本当だよね。新手の変態だ。それジャムですか？そのままだとちょっと淡白だもんね。そういうこと？食べたことあるの？私のお団子。あれだよね、お団子って本当に、3段とかになってるお団子と私のお団子をなんかかけたって話だよね。まさか私のお団子をむしったとかそういう話じゃないですよね。M のポテトこれ M サイズ？ S サイズっぽくない？いいな。でもいけるのかな、お団子。でも普通にさ、仮に普通の団子だとしたらさ、ありそうじゃない？普通なんかみたらし団子みたいな感じでさ、なんか甘いもの食べたりつけたりしても食べれるやん。なんか別にこれもなんかいけんじゃないかな。あとなんかポテトにジャムもう別に死ぬほどまずいわけじゃないと思うな。そんな気がする。アンパンマンみたいなもんでしょとかも確かにまあ、そうかな。そうだな。そうなのかな。わかんないけど。お団子、いい匂い、ジャムつけ食べるか、ちょいおもろいじゃん。そう。もうわけわからんのよ。新しいお団子よとか言って、もうお団子も知らないで。新しくしたくないんだ。じゃあ行くぞ私。もうわかんなくて、私、いちごが嫌いなんで、ジャムもちろん当然食べれないんですけど、もうわかんなかったから、白米にジャムね。ノージャム。ライスジャム、梅、これ豆腐です。もう、白米にシンプルにジャムかけて食ったら、食べたことないからわかんないけど。いけないかな。でもさ、なんかさ、お米はさ、無限の可能性秘めてると思わない？だってさ、先生、だって、お米はつけば餅になるじゃないですか。で、餅にジャムつけて食べるとしたらどうですか？別に、食べれる気しない？だって、お団子って餅でしょ？ほぼ。今んとこ一番気持ち悪い気がするよ。分かってるよ。分かってます！ニュラコは、超高難易度なお題。そう、私ね、本当に、ジャムが好きじゃなさすぎて、発想がもう得られなかったね。マジ。ちょっと無理かも、みたいな感じだった。ジャム、嫌いすぎる。
私はこんな感じで、これがワイングラスって言われた。そう、ワイングラスのお茶碗。ワイングラスお茶碗になっちゃいました。これになります。とある、なんだっけ、よろずやなんだこの犬の餌は。そう、犬の餌って言われた。あ、ノウサギもマックのポテトか。ポテトいけるような、なんかM 消してくれてたのに普通にマックのポテトって言っちゃった。ジャムよりピーナッツバターが好き。バターだってさ、つけて食べる人いるよね。なんか醤油バターご飯みたいな。おじいちゃんとかよくやるやん、その。年配の方ってなんかそういうことしない？理由はちょっと食べないんだけど。それはでもなんかピーナッツバターはいけそうだよね。可能性秘めてる。ちょっとポテトはもう気質ですよ。ソントンのピーナッツバターばっかり。ソントンのピーナッツバターいうのがあんの？ありがとうのうさぎ、次行くね。待ってねえ、さっき言ってたやつじゃん、レタさ。ギリ食えるもの、消しゴムにジャムとティッシュにジャムなんかだよねとか言って、なんで通じ合ってんだよ。白米にきな粉流行ったなんかあった気する。うちもなんかあったよね。でもさ、きな粉って大豆じゃんの粉でしょ。別になんかいけるよな。きな粉そうじゃなかったっけ？すっげー爆発しちゃう。ありがとうレタさん。でも消しゴムとティッシュは食べられないとギリ食べられないかも食べられないかも。なんかジャムついてる何消しゴム舐めるジャム消しゴムについてるジャムを舐めるぐらいしかできない気がする。ティッシュの天ぷら作る人もいるからワンチャン。そんな人いるの？ティッシュギリ？食べられないよ、ティッシュ。踏み込めないかも。ちょっと。中に悪そう。消化できんのかな？ありがとう、レタッタさん。面白いお題でございました。ちょっと喉が死に始めた。なんか話せれば甘いのはわかるかも。ちょっと声が出ない。なんか別に口に含んで食べようとしたわけじゃないけど、鼻かむときに口に当たったりとかするときになんか甘いなって思った記憶がある気がする。ありがとうございます。では、いきます、ノウサギ。やっぱノウサギだった。あなたのお気に入りの映画は、はいなんでふわふわのティッシュって甘いんだろう？なんだろうね。別にお気に入りの映画とか、好きですけど、待って、声が出ない。好きなんだけど、どうしようかなと思って、ハリー・ポッターと、隣のトトロっていう感じにしようと思ったんですよね。ハリー・ポッターと賢者の石みたいな感じ。ハリー・ポッターと隣のトトロみたいな感じにしてやろうと思ったのに、時間がなくて、ハリー・ポッターとトトロならざるものになっちゃいました。声が死んだ。HD と T、トティロ、音割れの人とどんぐり。トトロか、そう、音割れ、ほらね、音割れ、そう。ダンダンダン、アンダン、アンダンダン、音割れハリーポッター。再現しちゃうんだから。これトトロの慣れの果て。面白いかなと思ったんだけど、時間がなかった。もう次待って。チェンソーマンだ。これチェンソーマンだ。うち見てないんだよな。レゼ編うまい。なんだっけ、こいつの名前忘れた。ポチタ合ってる。ポチタ合ってる。努力未来ビューティフォースター努力ビューティフォースターポチタ合ってた。努力限界ビューティなんで知ってんのその歌。その歌流れんの待って、声が出ないよ。お豆腐さんいらっしゃい。ありがとう。
ニビッチュありがとうございます。どうしたんだ今日みんな。ニビッチュシューありがとう、豆腐さんこんばんは。流れない、確か、そっか。アニメの方のオープン、そうなんだ。これなんだ。ありがとうございます。今日はですね、元本ちょっとたしなんでおります。タレタスさんいきます。L の方がだからあれね、一体どんなんちゃらんちゃんちゃらんちゃんちゃんちゃらんちゃん、プラダを着た。いいよね、なんかプラダを着た悪魔はちゃんと見たことないんだけどさ。なんか面白そうだなって思ってる、ずっと。待って、声が出ない。声が。うちの方、エルさんがトラックで光るやつ。そうなんだ。そうなの？そうなんだ。違う？私が思ってる曲じゃ違うんかな。なるほどね。いいな、プラダを着た悪魔、おしゃれ。ハンサウェイさんと、違う、なんだっけ。どうだったか忘れちゃった。プラダを着た。はちみつの皆さん、ありがとう。マジ喉が無理かもしれない。ごちゃごちゃ。ありがとう。レタレタンさん、おすすめなんですね。お気に入りの映画。そうそう。よし、じゃあ次、デルタさん。待って、誰だ？シンデレラ？パリ暮らしのアリエッティ？どれだろう？白雪姫？違うかな？ディズニー作品？なんだろう？データさんのなんだろう？どれ見たことな、そっか。お気に入りの映画、なんだ、松岡と名乗る太陽。生姜食べろ。いや、生姜を聞くよね、でも。さゆあさか。見てないんだよね。ごめん。配管工が助けに行くやつ。配管工、ピーチか。ピーチのあるよね、マリオのやつで。さゆあさだって。さあ、一周してないやつだ。ありがとうございます。野杉最後かな。行きましょう。なんだこれは。なんだベッド描いた顔で苦戦して時間なかったから、なんだろう。ベイブレード。なにこれ。バックトゥーザフューチャーか、そっちか。好きだよね、なんか、ノーサギ。絶対世代じゃないのに。ありがとうございます。こんな感じになりました、お気に入りの映画。うまいな、みんな。いいね。素敵でございます。よし、じゃあ次行きます。やらこの全力シュート、これだ。はい。ダレタさん行きます。へい。いい、めっちゃいい。いや、そう書きたかったんや、わしも。そう書きたかった。ありがとう、レタさん。かわいいね。そう、それを書きたかったんや、わしは。かわいいよね。うまいよね。ありがとね。とってもいいんですけど。こんなに女の子を捨てるなんてって。いや、してますでしょうよ。当たり前じゃん。女の子だ、ちゃんと。当たり前じゃん。なーに言ってんだ。本当に。どういうこっちゃ。もう怒ったピー。怒ったピー。ありがとう。タルタさんありがとうございます。かわいいです。私行きます。おかしいな。俺の番来るな。どう構図は一緒なんだけど、ほら見て。足長くして、蹴って。どう？天と地の差すぎる。しかも蹴った方向、こっちに蹴ったらこっちに飛んでいくのか、これどこに飛んでっちゃうんだろうね、ボール。わかんないね。ランダムな要素が含まれてるな、このサッカーには。よし、ありがとうございます。じゃあ、野うさぎ行きます。ファイヤートルネードを勝つもリス。タイロでとりあえず。ファイヤートルネードは、私の顔ね。みんな体うまくて悲しい。全然、どうなっちゃってんのこれ。ビーンって。足ビーンってなってる。
ファイヤートルネードね。なんだっけ、ゴーエンジ君との、シュートだっけ。糸目キャラは強いって相場が決まってる。確かにな、糸目キャラは強いって相場決まってるが。そうなんですよ。だから私は最強ということ。ありがとう。じゃあ行きますね、ひまちゃん。行くでい。かわよすぎ。かわいい。かわいいよね。めっちゃいいじゃん。かわいすぎる。わんぱくだね。しかもさ、ボールがとても強そうだよね。棒人間。いや、いい。めっちゃいい。もうさ、棒人間であるながらも、この火力を出せるところに、強者感を感じていて、とてもいい。シュート強烈でいく。そう。どこからこのパワー放たれてるの、棒人間の。おもろすぎるだろ、これは。ありがとう。かわいい、マジで。表情いいな、みんな。いいよ、表情がいいよ。多分、食らったら死人出るかも。やだー、ちょっともう、物騒よ。ありがとね。デルタさん行くね。あ、いいね。さすがに良き。いい、すごい、こういうポーズなんだ、サッカーって。棒人間って聞くと、うごメモ思い出す。あ、なんかありましたね、うごメモ。私やったことないんですけど、なんかゲームありましたよね。覚えてないや、どういうゲームかちょっとわかんないんだ。よし。ありがとう。最後ね、ごめん、待ってる人がいるからちょっと、早足でやってるんだけど。ひよこと遊ぶ猫ちゃん、来たー！行くぞ！かわいい！まあでもそうなるよね。3DS のやつかな？多分なんか DS だったような。いいかどうだか忘れちゃったけど、なんかあったような気はします。飲み物を飲みました。いいね。あ、DS なんだ。なんか、うごめも、あったのはどういうゲームかわかんないや、でも。ひよこを食われるロックオン集。この表情いい、かわいい。野崎、かわいいよ。いいよ、めっちゃ。ひよこちゃんの命やいかに。これ見守りましょう。ありがとうございます。じゃあ、レタレタさんいきます。あまりにも可愛いんだけど。これ大優勝してるやん。大優勝してるじゃん、レタレタさん。ほんわかしてるね。かわいいね。えぐいよね。かわいい。ひよこの表情もいい。足かわいいな。猫もね。あ、いい。ほんわかしてる。いいよね。いや、いいな。久しぶりになんかレタレタさんの絵見てるけど、とっても素敵だね。こっちは補足対象なのよ。私のはカット、そんなことできない。いくぜ。待って。ひよこかわいい。でもなんかお猫ちゃんじゃなくて、なんかゾウさんみたいになって。色も相まって。小型のゾウさんみたいになって。かわいいんだけど。ひよこかわいいじゃん。これゾウさん。私のはカット。これいいな。ひよこね。横向きのひよこ描きたかったんだよ、私実は。こうすればよかったんだって思ってる。いいですね。ありがとうございます。では、私。マジかわいい。どうですか？私の猫かわいいですか？私の猫かわいいですか？鼻がって。鼻がもうちょっとなんか違ったらさ、もっと可愛くなったかな？もっと可愛く何事なのね。遊んでるかどうかは別だけど、こうなりましたね。人名猫。絵本でありそうなシーンだからね。ひよこは生意気そう。そう。いいでしょね。ひよこ生意気そうでいいで。いいやろ？全然悪くない。お前うまそうだな。
の棚にある、確かに。こんな感じですよ。私にかかれば。ひよこと猫なんてお茶の子さいさいですから、こんな感じですよ。いい感じ。トムと、トゥイーティや、トゥイーティね、トゥイーティ。なんか、ちっちゃいひよこだ。足大きいやつ。よし。ありがとうございます。ほい。かわいい。なんで DS やってんの一緒に。なんでひよこと猫が。外でなんで DS やってんだよ。今の時代スイッチじゃないの？ DS やってる。なんか DS にそういうソフトがあるってこと？マジ？わかんないけど。これは平成の公園とか言って。なんか今の子って、なんか外で走ったりとか、大きい声出して遊んだりすると怒られちゃうから、なんか外で静かにゲームやるっていうの流行ってるっぽいよ。どういうことだって思うよね。なるほどね。ブラックホワイトやりまくってたから、そういうことか。ひよこ、ねえ、交換バグしないとかできんの？バグを誘う、バグを誘うバグとか言って。でも釣りできなくなるのは、釣りできなくなるってなんだ？何のこと言ってんだ釣りできなくなるって。何言ってんだ今。やばすぎ。なんで急に釣りが出てきたんだ？わけわからん。ねえ、なんでどっから出てきてんだ？わけわからん。ちょっと疲れてるかもしれない。失礼しました。バグを誘うなバグを妖怪ウォッチさ。公園でデュエルとマリオカートしていた。そう、なんか、そうみたい。ひよこね、交換バグしない。バグ気をつけて。妖怪ウォッチの伝説のバグ。そうなの？懐かしいな、あの頃がって。本当になんか外でさ、外でさ、ワイワイ騒いだらさ、もう怒られるしさ、でも家の中にあんまりいすぎるとさ、外で遊びなさいって言われてさ、できたことが公園で DS やるとか、公園でゲームやるっていう意味がわからんことが起こってる。ありがとうございます。やっと終わったぜ。お待たせ。簡単に言うと増殖バグで交換なのに自分にも相手を交換したキャラクターが来る。もうなんかがいいじゃん。最強じゃん。ソファ寝たかな？お待たせしました。待ってね。平成の異物だったな。本当にかわいそうな出来事だと思う。あの子鳥戻りたいぜって。なんかね、本当にね、いいですよ、お願いします。時間がかかるから、標準とか言ってちょっとやろうかしら。トハ寝たか、トハ寝たか、トハ。時間普通にするね。ちなみに失敗するとどちらにも消滅します。レジェンド消えた時のあの絶望感を計り知れない。だからみんなも何回もやるんじゃないの？いらっしゃい、モルデトーさんとマンゴープリンさんありがとうございます。トーハーやるか？トーハ寝たな、トーハ友人かマスターニャーダ消してたりされて。いつかバチかじゃね？バグ。全然私、妖怪ウォッチ通ってないかわかんないんだけど。ってないか、あんまか。コースを信じなかったんだな、こっち、ワンダーニャンバイ友人どういうこと？わからねえよ。同じく
俺、ドラクエポケモンマンだから知らないな、妖怪。そう、わかんないんですよ、妖怪ウォッチ。妖怪、妖怪ウォッチ。友達大事。ヨーデル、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 妖怪出るけん、出られんけん。ヨーデル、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 妖怪出られん、出られんけん。なんとかコントかコントかトンかちゃんちゃんちゃんらんちゃんちゃん。妖怪、妖怪、妖怪。ウォッチチ。これしか知らない。今入手不可能な妖怪で早期ダウンロード特典でもらって、あ、そうなんだ、もう終わったね。激レアバグのせいで消しちゃって、何かおかしい。何かお化けみたいなやつがギャグが面白いって言うのし、なんだっけあいつの名前。ウィスパーウィスパーでしょ、お化け。ウィスパー合ってる、やった。よし、じゃあ標準ちょっとゲーム始めちゃうね。さ、私、なんか、もう一回やれたらやりたいんだけど、マジでみんなせっかく来てくれたけど、これが最後になるかもしれない。言っておく。本当にごめん。みんな味わって噛み締めてやりましょう。これを。かけてください、このゲームに。最後か。あ、保護者さんいらっしゃい。いらっしゃい、いらっしゃい。おっす。わしが多分ね、ちょっと、体調があれかもしれなくて。で、先に言っとこう。ありがとう。保護者さんいらっしゃい。時間を普通にしているので、ちょっと時間がさっきよりも早いですね。各時間。で、明日、私、本当は、釣りじゃなかった、ハンター、またぎしようかなと思ったんですよ、ゲーム。なんだけど、明日ね、私がカメレオン、めっちゃカメレオンをするんじゃなくて、ある人の枠にお邪魔して、アイフェンさんいらっしゃい、こんばんは。できれば、めっちゃカメレオンをちょっと参加させてもらいたい人がいましてですね。で、その人のちょっと、めっちゃカメレオンに参加できれば、ちょっとその配信をしたいなって、ちょっと急遽思ってまして、その日しかないかもしれないから。それができそうだったら、それの配信をして、後で終わったら、多分、ずっと居座ったりっていうわけにも多分いかんような気がしますので。みんなたくさんやりたい人もいると思うからね。そう。だから、そうなったら、その後に時間があったら、ハンターやろうかな、みたいな感じに思ってるんですけど、まだちょっとそういうのが、ご迷惑じゃないかっていうのをちょっとお聞きしている段階なので、最初から、ダメですっていうか、ちょっと今回はっていうことになるかもしれない。それはまあ、しょうがないからさ、大丈夫なんだけど、私としてもね、それは当然だと思う。よかったらそういう風になるかもしれないっていうわけで、ちょっと予定が変更になっちゃうかもしれませんっていうことをちょっとお伝えさせて。ほい。他はちょっとなんかね、これが元本ラストに今日なるかもしれないから、時間ももう実は初めの遅くてさ。なんかみんなの時間とか。わかんないけど。もう一回できたらしたいなと思うんです。私の体調。言っていいかな、トンハー絶対あいつ寝たわ、マジで。あいつ絶対寝たわ、トンハー、マジで。というわけでですね、通常でございまして、各時間は普通だからさっきより短いから気をつけて、これ通常ね、通常。お題決めて、それを伝言していくやつね。よし、いくよ。オッケー。じゃあみんな始めます。よろしくお願いいたします。あまりにも家電するしかない。やば。知らねえ。さすがに知らねえ。あんまり、あれね、エチエチすぎるエチ書かないでね、エチ。じゃあ、いくよ。みんな、頼んだよ。よし、まずこのお題な。お題隠した方がおもろいかな。でもお題ちょっと悩んでる時間も実はそんなないんよな。どうしよっかな。
これにしよう。よーし、待って。自分のお題はもう消したから、もうこれでいくか。映画館で字幕をレーザーバイやばいやつすぎだろ、それ。あかんこれ。あかんかな。むずー。何やってんだこれ。何やってんだこれ。ちょっと待って。横顔描けない。横顔描けない。こうか。こうやな。時間な、マジで。そして。ほんまに時間ないねんけど。こうで。すごい横なんだけど、私、絵描くと。こうで。これむずすぎだろ。これむず。迷惑害悪すぎ。いやもう、かわいい。かわいすぎる。こうじゃない？シンプルなのおもろいな。おもろいな。お茶飲んでたんだけど、いきなりそうだった。マジ時間ないんだよな。でも。殴ってるわ。むずない？ネックスネックスじゃないのに。私が書いたらブサイクになっちゃう。そう。私カネックスね、結構好きなんだよ。心終わってんだが。あー、なんかラグル、マジ重いか、重いもマジで。これ。
なってて、あ、やばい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 、時間だ。うち絵心爆発してるかも今日。マジで。うまい。これあれだな。多分保護者さんや。わかった。もうなんで私こんなんばっかりになってんだ。かわいちょ五条五条あの人だ、見たことあるわ。見た目癖ありすぎんこの人。わかるのかな。だってここまではいいんだけどね。ゲテモノすぎん。ゲテモノすぎるだろ。怖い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 マジで怖いよ。肌色肌色。あ、いいじゃん。こんなんでいいんじゃん。これ結構いいんじゃん。いいじゃない。青時間ないかわいい。どうにょ高い。どうにょなのこれ何これ何大だべ。そうでしょう。よし、これは書けるんじゃない？いいね。なんか久しぶりに書くといるか。
自分が思ってるよりってこと。自分的にってことね。この人から見たっけ違うんでしょうけど。個人的には結構。こういう絵本あったよね。マッタさんだっけ？マッタさん？これは捨ておけぬ。みんな筆早いよな。どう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 感じじゃない？いい感じじゃない？これ結構可愛いと思う。もっとちゃんと描きたいな。時間がねえですね。これ以上無理だ。イエーイ、終わったー。お疲れちゃん。あれ様様だよーん。トヨタさんは時間足りないよね。お疲れ様でーす。お疲れ様んさ。お疲れ様んさでーす。よし。じゃあみんなのお題を見ていくんだぜ。1、2、3、4、5、6、7。よし、行くぞ。まず私。時間全然足りないですよね。わかる。本当に駆け足すぎてさ。足りなかった、うちも。ね。はい。ということで、皆さんの描かれた絵を見ていきたいと思います。ドン！絵かわいい。かわいい。保護者さん上手。そう、私のお題はまず、水着のプモモ。プモモは、ユナコのスタンプの犬なんですけど、これ誰かと言いますと、あと、クージャンさんに、ありがとうやらない。これですね。これです、これです。サブスクって打ってもらっていい？ちょっと、たっちゃんさん、お願いしていい？ありがとう、ありがとう、たっちゃんさん。ありがとうね、本当にありがとう。これ、プモモなんですよ。これ、プモちゃん。プモモって言います。いいワンちゃん出るかな？あれ、出ないな。おかしいな。出た？出た？出ないよね。なんで？もう一回、もう一回。はい。内側で打ってもいいのか。ほい。出るかな？あれ、出ないな、今日。あれ、出ないわ、今日。あれ？なんかお休みしてるかも。おかしいな。おかしいな。あ、わかった。待って。え？こんなことある？ごめんだけど出ないわ。なんでだろう。出ないわ。ごめん、ちょっと出ないから、ちょっと諦める。ちょっと見ときます。あれ、おかしいな。まあ、とにかくね、このワンちゃんなんですよ。ワンちゃんがプンポなんですけど、これを水着くださいって言ったら、こうなりました。ありがとう。なんかこの、
そう出ないわ。ごめん、ありがとう、たっちゃんさんで。データさんもありがとう。ごめん。なんかバグってて出ないからちょっと見ときます。なんかこの塩らしいちょっと顔のあとなんかこのなんて言えばいいんだろう、脳殺できそうなこの赤いビキニいいな。でもこの赤いビキニはさ、私にさ赤いリボンとかプモちゃんにもあるから、それでなんだと思う。いいですねありがとうございます。じゃあ行きますね、次。森デトーさん、トイプードルニュラコのビキニの姿。おわいいよ、合ってる。森デトーさん、これ合ってる。野杉行け。ひにょかわいすぎる。ちょっとどんどんなんか布の面積少なくなってってない？大丈夫？布の面積大丈夫かな？きちんと気をつけてね。センシティブ NG ね。センシティブはセンシティブ NG でお願いしますね。ちなみにこういうやつもあります。やっぱ俺やらかしたか。こういうのもあります。これありがとうございます。で、ビキに来たニョラコの姉貴。ニョラコの姉貴。行くぞ、マンゴープリンスがどう返してくるか。やばい、黒ビキニだ、攻めてる。ねえ、黒ビキニは攻めてる。ほらー攻めてる。これ何だったか分かった。どういうこと？これ、うち悪くないね。確かに。うまい。ありがとうございます。黒ビキニ、でも可愛いよね、うち。黒ビキニ可愛いなって思う派なんだよな。可愛い。よいしょ。でもね、ビキニ着たことないかも。な。よいしょ。ありがとうございます。ういちょ。姉貴って言われたから、姉貴は虎柄か黒でしょとか言う。確かにね、虎柄か黒かも。確かに。オールマイバット過ぎて顔なくなったとかって消えた、消滅した全然大丈夫。どうなっていくの？この行く末も面白いのがいいんですから。よし、じゃあ行くよ。レタさん、セクシーニャラコ来たわ。来ちゃう。じゃあデルタさん行け。いや、セクシーニャラコ完璧。お後がよろしいようで。この流し目のセクシーさわかる？みんなに。私の流し目のセクシーさわかるかな？わかりますか？こう表情で語っているんですよ、私は。大阪か姉様なのかわかる分かってくれた？ありがとうございます。みんなありがとう。本当は最初犬だったんだけどね、これ。小野田は感じました。これいいよね。そうでしょ？大人びてるのを見れるんだから。犬、人、みたいな。ナイス。たまには大人びてくれ。これだけで生きていける。ありがとう。大人のお姉さん好きだった。せやな。ほんまにそれな。いや、大人びてますけどって私は。トモモは定時で帰りましたね。帰りますって言って。もう時間過ぎてるんで1分。すいません。失礼します。入っちゃったか。で、これ、タレタさんひどいよ、これ。しかも、これ、みんなの見たかったな。このさ、お題がさ、映画館で字幕をレーザーポインターでなぞる外役ヒロコとかひどいでしょ。マジでやめて。本当にうざいから、そういうの。これね。カスすぎるような感じで。カスすぎて震えたもん。その発想がえぐいもん。そんなことさ、みたいな。やばいよみたいな。やばすぎるみたいな感じだったんだけど、うち画力がなさすぎてちょっと難しかったんですけど、伝わってたらいいなと思って書いてましたね。もうちょっと画力が欲しいわ。どんな発想やと思って。さすがレタさんだよ。
よし。あ、みのるさんいらっしゃい、こんばんは。いらっしゃい。これ何に見える？みのるさん、何やってる風に見える？これ、私が。これどういう感じになってると思いますか？カサスの最後ウケる。カサスの最後草。答えはこれね。映画館で字幕をレーザーポインターになぞる。外役に楽。ひどすぎ。あ、じゃあ次、保護者さん行きましょう。タイタニックじゃん。これタイタニックだよ、タイタニック。これタイタニック。これタイタニック。めっちゃいいシーンでチャンネルからに、なるほどね。いや、しくったな。いや、マイバットすぎる。まあ、確かにリモコンにも見えるか。もうちょっとレーザーポインターをうまくかけなかったらいけなかったか。確かに。どっちにしろゴミだけどな。いいシーンね。めっちゃいいシーンね。ピーとか言って最悪みたいな。もう字幕なぞるのがむずかったね。しくった。これマイバット。いけ。壁際で争ってるノームじゃないんだって。違う。めっちゃ泥棒ノームじゃないんよ。違うんよ。帰る時間途中になった気がする。でもある、そういうのもあるよ。大丈夫。これね、当班の見てるところに勝手にチャンネル変えちゃったみたいな感じだ。いきます。画面越しニョラコが絵をこれ式はここで唱えている。どうだった？お上手、モルネトさん。画面越しにニュラコが絵を画面越しに毛のひらも返事描いてる。これかわいい。おしゃれすぎる、これ。おしゃれですね。うめえ。ガチかわいいね。かわいいね。みんな上手や、ほんま。かわいいわ、これ。いいなと思って見てる。上手。この表情もいいな。この表情いい。かわいい。ありがとうございます。画面越しにニョラコが絵を描でした。ありがとう。ドン。落書きするニョラコへのへの無地が上手だね。確かに上手。へのへのもへじ上手だわ。これ、いくぞ。いけ。いやかわいい。かわいい。なんかこう、達筆なへのへのもへじね。達筆へのへのもへじバージョンね。ある。ね、この、ほひーって感じじゃなくって、達筆系ね。へのへのもへじとか久しぶりに見たんだけど、マジ。久々に見た。ね、これかわいいんだけど、ワイ。棒人間のワイかわいすぎる。かわいいんだけど。やる気でやってるもんな。書いてるもん、へのへのもへじ。なんで、へのへのもへじが緊張してるのがやっぱりかね。そうだよね。いい顔してるよね。めっちゃいい顔してる。時間あっても描けない人の体ね。私もね、人の体本当に描けないです。みんな描けるの本当すごいと思う。かわいい。ありがとう。やっぱりこういうさ、なんか、いたずら的なさ、やついいもんね。わかるそれ。ありがとう、みんな。よし。じゃあ次行きましょう。ノウサギ。おてんばな、幼少時代とにゃく、そうなんだ。これ来た、私。見て、このさ、安定のレタレタスさんの、この養生代がレタレタスさんに当たってんの結構すごいな。拍手。おてんばな幼女時代のニョラコです。初夏するパチパチ。マッチさんいらっしゃい。こんばんは。いいだろわーって言って、なんかもう寝起きからこの元気そうだもんな。おはようみたいな。一生後悔みたいな感じだね。
ちなみに私はめちゃめちゃ朝苦手でした。お母さんに何回も起こさなかったら起きませんでした。起きなさいってーっつって、っていう感じで起きた。よし、じゃあ私これね、ランドセルを背負って元気に挨拶するようにょらこ。これいいだろ。いけかわいい。いいやん。もうお団子お団子途中なのがかわいいな。志半ばな感じがして。いいね。伝わるんじゃないこれ。おはって言ってる。ガチない。ガチないや、そうなんだ。おはだっけおはかなおはでした。こんな感じ。ありがとう。いけランドセルを背負っておはようというニョロコ。いいじゃん、森藤さん。伝わってる。いけてる。保護者さんいけ、頼む。かわいいやばい、これ、保護者さんがふざけないバージョンのやつだ、これ。ふざけてない保護者さんバージョンだ。マジでごめん。いや、全然大丈夫でしょ。ふざけてない保護者さんが出てる、これ。神がかってる。なんかもう申し訳ないからふざけてほしいかもしれないなんかこう抑圧されてるかもしれない。保護者さんがうずきながらこの絵描いてくれてると思ったらなんかありがとう素晴らしい。これであのタイトルになったのかどのタイトルかわよかわよどうしたんだこれありがとうございますかわいすぎる。ありがとう。このなんか後ろのこの、これ何あれなんだっけ防犯ブザーかな表情いいな。本当にすごい。これでタイトル、見てみようかな。いきます。小学生にょろこちゃんがウィンクするね。かわいいよもう1。脳内なってんねん。かわいい。わかるさありがとうございますさもう1年生だねっつってかわいいさなんか小学校の子とかさこのポーズ取りがちじゃないこの腰にティーンやでねピーズこんなポーズしてないわ。してこのポーズで写真撮りてーマジこれいいめっちゃいいかわいいですお上手ありがとう最高かよマジでありがとうナイス素晴らしい絵ばかりでございましたねこちらも素晴らしいありがとうございます次行くね。じゃあ次デルタさんあとね1、3結構あります。どんどん見ていきましょう。音割れにわらこいやみんなネタ分かってないかもしれないから言うけど音割れハリーポッターっていうのがなんかあるらしいんよ。それのいやうめえのおさぎやっぱ似てるだけあるのお前の音割れにわらこなんってなんか音が割れてんだよねマジでハリーポッターの音が割れてるんですけどお前が音割れすればんだ見よ待ってリバイバル音割れなんで伝わってんだよナイスタルタさん伝わってる日常茶飯事とかだんだらんのんだらんマンゴープリンさん上手音割れにほらこうま音割れは伝染するここからあれに派生したのかどうなっちゃったんだろう保護者さんレッツゴー
いや、これ保護者さん、これ保護者さん優勝じゃねこれ。なるほどね。ちょっと見これ、この人でしょ。分子レイト、なんで不便だよ。いや、見た、さすがに。どのキャラかはちょっと、いたことは思い出したんだけど、どの人だったっけと思ったから、探してみたけど、書いたけど。これ五条まさるさんなんだっけ五条なんとかさんって稲妻エレのメガネのキャラクターいて。書いてくれなかったら分かってなかったかも、保護者さんにこれ。まさるさん合ってるよかった。ニュラコのウィッグかぶってやがるとかいや、これマジでなんでそうなったんだよと思ったんだけどこれ神回だろマジで、これマジで最高。いや、こういうことが起こるからやめらんないんだよね、ガーティックフォンマジで。付け外し可能とか言って。いい感じでしょ。似ちゃって、似てるっちゃ似てるかとか言って。音割りがねっちょりになった。どっちも嫌だな。よし、行くね。伝わっててよかった。ありがとう、ひまちゃん。ありがとう。あ、そっちそっちそっち嬉しい。モルテトンさんありがとう。思わぬ副産物すぎる。五条、これはサトルさんの方。ギャグしやそうね。失敗したね。保護者さん残念だったね、マジで。ヨナ逆失敗だね。僕、最強だからちょっと魔法使いが異次元サッカーだって最強にユーイッチとか。中村雄一さん大好きなんで、ね、めっちゃいいです。五条違いです。整形しました。うまい人ばっかり。いや、ヤハモンさん、いらっしゃい。そう、お上手な方が本当に多い。みんな本当にね、もううまいっていうか、なんかその、絵心、なんかもうセンス味がめちゃめちゃあっていい。本当に。いや、まあ、最高かよ、マジで。ありがとう。やったー。ありがとうございます。ご上手。音割れして、ねっつりしてかっこよくなったそういう流れをね。まず、音割れにょらこで、音割ってた。音割りながら魔法を使ってた。で、裏逆されて、稲妻イレブンの五条勝の私になった自分で書いた。で、五条まさるかニュラコにひまちゃんのバトンはそのまま、渡された。かっこよくなった。僕最強だからってなった。ありがとう。救われた、これで。これで世界が救われました。やった、ありがとね。お上手です、皆さんありがとう。やった。残念やったな。ギャグできなかったな。お団子食べる猫ちゃん。240、なんだっけ、ピクセルからフル HD、確かにそれぐらい違うかも。お団子食べる猫ちゃんね。猫好きなんだね、ひまちゃん。お団子って言ったよね。お団子だよね。お団子私のお団子違うそっか。へえ。あ、なるほどね。そうなるって。なんかとりあえず可能なの。バレてきたな。取り外し可能じゃないよ。猫がニョラーコの、団子取っちゃった。痛そうだからこうなったんだよ。だからこうなったんだよ。私、森人さんの絵回ってきてたから見てたんだよね、先に。なんでこんな。なんでだよ。まあ、また生えるから。生えないよ。
そう、もう、うまい。もう誰が始めた物語なんだ、これは、本当に。ブチーで、あーってなってるでしょ。で、私の回答は、髪のお団子を引きちぎられぼん、苦悶の顔をするニョラコね。そう、苦悶の顔をしている私でしょ。バトコさんいらずの新しい単語自分で入ってくるからね。バトコさんに新しいお団子よーんってされなくても自分がから入ってから、あれだね、なんだっけ、イモリ違う、トカゲの尻尾みたいな感じだね。生えてくる。またかわいそう。でも痛いよあれ。痛い痛い。ね、だってさん行くわ。どっちも取れてて草。どっちも取れてんの草。両方いってんのやば。片方だったのに両方ブチってる。多分されたら頭が吹き飛ぶね。新しい顔用っつったよね。鎮痛剤処方しときますね。いや、もうそんなんじゃ絶対無理だよ。着脱可能だったのか。着脱可能じゃないよ。髪の毛ちぎらないでくださいよ。でもいいね。もう苦悶の顔してるみんな。ほら、痛そう。かわいそうでしょ。驚いてお団子が外れてしまった。体が縮んでしまっていた。なんなんだよ今日は。みんなしてさ。お後がよろしいようで。それな。うわ、お上手マジで。いいな。ことってまさかあっちが本体ザ・キョム。そうこれこれが外れたら私動かなくなっちゃうんだね。さ、なんだっけ、なんだっけ、ブリキのおもちゃとかさ、なんだっけ、からくり人形だったっけ。待って、なんかさ、なんだっけ、ネジがさついてなかったりしたっけさね、なんか動かなくなっちゃったりするじゃん。あれと一緒。本体が食われましたけど動くのこれだけで。ひろこさん、はい、ライオンさんいらっしゃい。かわいそう私。今日も元気ください。元気あげるよマジで。ポックにょろこ来た。わーい。もうね、全然元気。でもちょっとさっき眠たかったからわけわかんないこと釣りとか急に言ってた。びっくりした。寝ぼけてたわ。マジ眠かった。よいしょ。コックにょらこね、いきます。はい。かわいいんだけど。めっちゃ元気なんでよかったよかった。本当にありがとうございます今日。かわいい。めっちゃかわいい。マジでずっとひまちゃんの絵かわいい。これ何煽ってる？チャーハンを煽ってるのかこれは。かわいすぎる。こう顔いいよね。ってか、なんていうか、やっていうか、この顔がいいんだよな。ゴツゴツのチャーハン、熱々のチャーハンね。あれ合ってるよね。熱々のチャーハンだよね。ゴツゴツのチャーハン。文字変えるやつおもろいよね。めっちゃ好きなんだよね。わけわかんなくなるのめっちゃ好きなんだよね。ありがとう。かわいい。マジ。ありがとう。これでも多分いけるぞ。オーナー、ニュラコの全力料理。保護者さん、レッツゴー。渋いね。うまいね。チャラチャラのパン、そう。それも最高だよね。なんだこれ。渋すぎだろ。ニョラコシェフ、こだわりの料理だよね、これは。急に落ち着いた。ニョラコシェフのこだわりの3品。丁寧に、盛り付けられた料理の数々。
食べていただく方の笑顔を想像しながら美味しい料理を作っている。どうぞお召し上がりください。大正時代小説家。絶対うまいやつだねこれ。まずいわけないもんこの表情で。この表情でまずいわけないもんマジで。なおお団子はいただきます。団子食べないで。うますぎたろマジで。ほんまにおもろい本当に保護者さん。おもろ。なんかずるいよなこのなんかさ上手でユーモアなこのセンスお考えがもうこうってなってアポペンがパーンなるぐらいもう融合刺さっておもろい。天才そう。天才だマジで。おもろ。ありがとうございます。日本人にょらこありがとう。いやそう来たんや。農村行くぜ。かわいいマジで。ゆなこどいつもこいつも化学調味料に頼りやがって本物料理を見せてやるとか言って、それな。ね、かわいいマジで。しかもさね、このさね、このさね、野崎このさね、なんつうの、ボタンのところさ、もしかしてさ、これこだわった？これたまたまここに黄色乗っちゃっただけ？この黄色いのなんかさ、こだわり？生存確認、はるかさんいらっしゃい。生存確認、生きてっぺ。はるかさんも生きてっぺ。よかったおかえり大丈夫だった？こだわりよかった。こだわってんの分かったよ。農作業なんか分かる。なんかさ、こうなんかそこ気になるよね。気になるって言い方マイナスっぽいけど分かるよ。台風っていうのもあんまり感じなかった。じゃあよかったですね。なんかあんまり影響なかったんだったらよかった。なんか大きい地震あった昨日ね、直後かつ台風が近づいてるいう天気で、なんか水辺の近くでしょ、行かなきゃいけなかったって聞いてたんで心配だったんで、でもよかったです。何事もなくご無事で何より帰ってきてよかった。ありがとうね、はるかさん顔出してくれてありがとう。推しのサインスマホケースにしてもらった V、 もうじゃあウッキウキじゃん。もうこないだの酔っ払ってる時のはるかさんぐらいもうウッキウキやん。今なら出れてもらえるかもしれない。ウッキウキやんそれ。ガチウッキウキなった。ナイスね。いただけるのいいですね。素晴らしい。だからお出かけしたんだ。雨でも台風でもが近づいてても地震が昨日あったとしても推しのためにすごい素晴らしい。よかったね。でもはるかさんマジで本当に天気悪かって行けなくなったとかだったらさ、だから中止とかもう終わってんじゃん。そうなくてよかったですね。よかった。そしてなんか生存確認に来てくれてありがとうございます。もしやばくなったとしても推しと死んだら本望散るつもりか。一緒に散るつもりか。やっぱ気合がちげえな。いやでも推しもはるかさんも私は最低では150歳まで生きてほしいんで、みんななんでちょっとマジでもうちょっと頑張ってほしいよ。よし、ありがとうございます。次に森田さん、コックニョラコね。オッケー。私の描いた絵を見てくれよ。かわいいでしょ。完璧や。かわいいでしょ。こんぐらいの気合で押せろ。いや、いいね。でもやっぱ推しは押せるときに押せということが言いますからね。やっぱそれぐらい熱量で押していただけたら推しの方もさ、本当に嬉しいと思う。私はそう思う。私もそうだから。ペコちゃんみたいでしょ。かわいいでしょ。かわいい。だからうまくいったこれ。この辺のこう線がガタガタしてるのはちょっとあれだけど。富士屋のペコちゃんわかるよ。ペロペロペコペコキャンディーなんだっけ。ペロペロキャンディーのやつ。こういうマークのね、わかる。なんかね、既視感はあったんだよな。ペコちゃんリトルスプーンなんかあるよね、こういうの。味見って言いながら作ったの全部食べちゃいそう。わかる。
ねえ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 。野崎、わかる？私ね、それね、書いててちょっと意識したところですね。自分で作ったご飯を美味しく食べちゃうぞのこのペロリですよ、これ。さすがのうさぎ。よく見て。さすのうさぎ。やるじゃない。あなた。いいわよ。そういうことよ。味見味見。おいしいおいしい。おいしいけど、味見味見。おいしいおいしい。おいしいおいしい。もうねえわ。もう一回作っか。おいしいおいしいって言ってないちゃんさ。おいしいおいしい。おいしいおいしい。こういうパン屋さんのロゴありそう。ニョロコベーカリーね。ありそうだね。かわいい。うまくいったわ。でももうちょっとなんか自分が聖書できたらいいんだけどね。なんかその画力まではないんですよ。なんか SD っぽくするとかさ。そういうなんかマークみたいな感情がさ。なんかそれこそスタンプみたいな感じにするとか、そういうのができたらいいんだけど。ここまではないんですよ。本当に。それが自分でできたらいいなと思ってるんだけどね。もうなんかこういうこと、クリエイティブなことができたらいいんだけど、私本当にできないから。まあ練習あるのみですよ。ありがとうございます。いや、うまく伝わりました、これは。モルディトーさんいきます。妊娠したカメックス妊娠してるかどうかカメックス分かりにくいね。そういうことね。そう。分かりにくいかも。違う、絵がとかじゃないよ。状況がね、状況が。絵が分かりにくいんじゃなくて、カメックスという、その、媒体というか、その、教材というか、その、お題のそのものが、そう。それが、妊娠してるかどうか分からないかも。行きましょう。カメックスと、だからそうだったんだ。これ、芋虫ね。なんでカメックスと芋虫なんだろうみたいな。ポケモンでさ、例えばさ、芋虫のいるじゃん。ビードルとかだったら、だから、カメックスとキャタピーとかなら、わかるのに、なんであえて芋虫なんだろうって思ってたんだよな。こうなったよね。時間なくて、時間がなくて、書けんかったんや。殻にこもるロケット術技高速水の仕掛かり本体書いてから、胎児書こうとしたら時間足りからね。そうだよね。いや、わかるわかる。うちだって一緒だもん。うちカメックス書いてたら、芋虫書く時間なくなったからこうなったもんね。ビードル、いいね、いいでしょこの顔ね。んどうなってんだみたいな。一応上が目で下が口な。カメックス、ビーデル、これ、痛恨の打ち間違い、ビーデル。誰やねん、ビーデルに。誰ビーデルって。誰ビーデルねえ、誰この人誰ビーデルドラゴモってドラゴンボールドラゴンボールでビーデルっているの？わざとやったんか？これは、ノウサギは。どっちなんや？致命的な間違いすぎ。2文字違うだけで、芋虫が、わかんないけど、人になった。ビーデルちゃうの。ビードルだよ、ビードル。ドルビードル。お前また、お前やらかしてるけど、これ。お前やらかしてるけど、お前なんかイヤホンぐらいおもろいことやっとるぞ。今しか人間証確認もらう。誰かわからんくて調べた。よし、次行こう。ちょっと待って、これは期待できる。待ってよ。アレックスに怖い顔するニョラコ。保護者さん保護者さんやらかした。保護者さんそれを受け取ったのがレタさん。ギャグギタか、そうかな
やばいやん。いや、これおもろい。ね、私の表情も、いささか、身をつきりんで、いやいやいや、みたいな顔なんですけど、カメックスの顔が、それをさらに、助長してて、カメックスの表情が、絶対おもろい。おもろ。やるな、レタレタスさん。さすがやね。マジ、座布団2枚だ、マジで。防御力がガクッと下がった後。マイカを騒ぐハイパーボイスして。なんで舐めるんだよ、いらないよ。これは、スピード素早さが2段階下がります。顔すごい。どういう表情なんて。カメックスドン引きで草だ。カメックスが若干かわいそう。かわいそうだよ、私の方が。こんな怖い顔されてさ。これなんか悔しい。保護者さんのニョラ逆が成功してるのが悔しい、マジで。悔しい。悔しい。そう。くっそー。悔しいな。もうやった、もう。おもろい。悔しい、本当に悔しい。いや、野崎のこれがなかったら、この流れ生まれなかったから、マジ。これまでマジで、一人一人がね、仕事してた、マジ。悔しい。この流れを作った一人一人がファインプレーすぎる。出てこうやっていい。これは奇跡だよね。だって最初のお題、妊娠したカメックスだよな。それが、こうなって、こうなるって。これすごいわ。ありがとうございました。ヨラ逆のための舞台装置、それなマジでね、最高の舞台にするための演出だったな、これは。あ、ユラコサウルスいいな、見たい。いいいい素敵。ユラコサウルスですけど。すごい。本当に上手だな。なんだこれ。恐竜になってみたかったんだよな、私ガチで。これいいキュラ。そのままだったんだ。ユラコサウルスだ。行きましょう。ユラコ、恐竜か。そのままだった。合ってる。レタレタさん行こう。かわいい。でもなんか、私悪いことしそうだな、これ。悪いことしそうな気しない？って、そんな悪いことしないよ、私は。やっぱりね、もし、怪獣とかになったとしても、やっぱ守る側の怪獣でありたいね。ゴジラ感、そう。でも、ゴジラでも、守る側になりたい。ギョーンってそう。なりたい。ありがとう、レタレタさん。ニョラドラ、ちょっと、ニョラドラゴンヌ。もう、松のライフはひらがな読むの下手くそなの好き。読めないんだもん。ニョラドラゴンヌね。もうカタカナも読めないし、漢字も読めないし、英語も読めなかったら、じゃあ何読めんねんって思う。マジでむずい。かわいい。雑魚ね。はい、雑魚です。かわいい、これ。誰書いたんだろうって思ってたんだけど、ひまちゃんだったんだ、これ。かわいい。にょーんとか言って。にょーんって。
でも家壊すぐらいの勢いあるんだこれ。ニョーンって言いながらぷよーって出てるやつ。家壊せんだ。すげえ。すごすぎる。ヨラコ女語なら読めるじゃないって何語それ。顎ニョーンってしてるの好き。あ、確かに顎ニョーンってしてる。下顎がニョーンってなってる。全部可愛いんだけど。最高ですけど。最高なんですけど。パパ、ヌオー、ニョーとか言って、なるほどね。ヌオーじゃなくて、ニョーね。南語って何？難しい。私行きます。怪獣ニョラゴがイオン倒壊させちゃうぞ。野崎行け。お前怪獣すぎる。怪獣すぎる。ヨウだけ炎タイプ。確かにヨウだけ炎タイプやわ。でもこれ今エスパータイプになってんだけど。赤ちゃんが喋る言葉。あれそれ何語っていうの？お団子が魔法になっちゃった。ほんまやね。もともとお団子あったのに。お団子からアホゲになった。ここにもあったのに。あるのにない。エスパー毒かも。確かに毒かも。毒出してるわーって口からうおーまたそれ息臭そうとか言われるんだよ。口臭そうとか言われるんだよ。生乾きの匂いするとかひどいよ。みんなほんとにひどい。根に持ってんだからね。デルタさんが口臭そうって言ったら覚えてんだからね。うちほんとずっと覚えてやる。いや、ありがとうございます。かわいい。全部いい。ありがとうね。あ、終わった。ありがとうございました。パチパチパチ。よし。ということでね、ちょっと遅くなっちゃったんで始めるのが、もしこれが1時間でも早ければ、もう一戦とかやるんですけど、もう今日はこれで、本は終わろうか。2000ぐらいしかできなかったんですけど、すいません。でもそれでも、お越しいただいてどうもありがとうございます。ありがとうございます。私、一人じゃガーティック本は成り立たないので、みんなが来てくれないと。来てくれるかなってちょっと不安だったんですけど、ご参加いただいてありがとうございます。そのうち、モルボロニョロコ書かれた。うわ、ニョロボロじゃなくて。モルボロはマジえぐいよ、本当に。えぐい、あいつキモいもん。難かったけど楽しかったな。上手だった。絵心があった。ありましたね。じいじありがとう、保護者さん。本当にいつもありがとうね。面白かったです。保護者さんはね、悔しい。私マジでもうね、悔しい。絶対笑っちゃう。もう絶対笑っちゃう。みたいな映画笑っちゃう。悔しい。うまいのも悔しい。悔しい。もう本当に最高ってこと。悔しい。ありがとうございます。じゃあね、ありがとうね、なおさぎ。お疲れちゃん、おやすみだよ。もじょっちゅうさんもありがとう。お疲れ様。毎週無理なら隔週でも月ね、本当にちょっとね、隔週とかがいいのかなとか、月とかね。ね、またやろうね。ノウサギとか、トンハはちょっと遅かったから寝ちゃったけど、ゲームできない子とかは、ガンホンとかね、そういうのだと、はい、チコ売ります。参加できるから、参加できる余地はで残しておきたいからね。やりたいと思います。ありがとう、レタレタンさんも久しぶりにご参加いただいてありがとうございます。ひまちゃんありがとうね。お疲れさん。おじゃんお疲れちゃん。お疲れさん。待って、チコよりやれたから私10分間これです。10分間延長入ります。まあちょっとあれね。ガンホンはやらないけど。熱いね、熱い。たっちゃんさんがやりやがった。やりやがったな、たっちゃんさん。これは戦略的にやられたぜ。ありがとう。こうやって台風になるのかとか言って。
よかったよね、台風ね、あれね。台風よかった。逃がさないぞってもう一回遊べるじゃん。そう、こうやって台風なんだよ。わかるよ。こうこう、低気圧が発達していくの。わかる？ピロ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 発達していくんですよ。伏線回収熱すぎるんで。天気予報に出張して、天気予報に出張してくる。どうもって。皆さんおはようございます。朝のニュースの時間でございます。エスカレーター久しぶりに見た。エスカレーター何？エスカレーターで見たってどういうこと？日本列島に重ならない台風。あれマジ味したよね。あれマジで味したわ。よいしょっと。あれ面白かったね。ちょっと描いていただいた絵を、例えば自分で描きましたとかはもちろん言わないですよ。そんなことやったって、わけわかんないから。それ。おはようの時とか、あとなんかこういうのを描いてもらったよ、みたいな感じで、X に載せたり、本当はしたいんですよ。一応なんかルールのところに、サムネとかね、ニョラこのさせていただきたいから、もし声がダメだ。嫌ですって人がいれば、それは教えていただきたいです。嫌じゃなかったらいいとして、なんか、言ったり、もしかしたらするかも。でもね、あんまりわかんないからみんないいよって言ってくれてるわけじゃない。書いては一応いるんだけど、なんか、面白い方、絵とか、載せたりとかしたいなって思う。面白かった。とならない台風で乗せたいから、ノウサギ、寝ちゃったかったら、下体な X。マジおもろかったよな、あれ、マジで。あれ、表情が、あいつね、表情がいいんだよな。ね、センスだわ、あれは。本当に。悔しいもん。で、明日は、そう、みのるさんも来てたからあれなんだけど、とか、めっちゃカメレオンの、参加型に参加したく、まだちょっと今、段階なんですけど、もしそれいいですよってなったら、そちらの参加の配信を、ちょっとさせていただき、後に、あれば、ハンターやろうかなっていう予定に変えさせていただきたくて。まあもう別々そうかなって。まあ、もう多分、時間がずっとなんか、やるみたいな感じだったら、また別々、予定を変更させていただいて、いいんです。のようになるやもしれぬという感じで。ダメですって言われたら、またぎ、みんなとまたぎ、やりますっていう。んですけど。決まったら分かったら、お知らせできるようにいきたいなと思います。明日の配信。ません。欲しい。ちなね、私ちょっとね、ちょっとだけなんかやれたらいいなと思って、やってんだよね、ジロで。でさっきね、これね、みんな、これびっくりするよ、マジ。わし、クマ、仕留めました。どうすかクマ。クマ仕留めました。どうまた次から、お願いします。待ってます、いつでも。X でね、ガンホンやるよとか、お知らせしてるんで、また来てください。ありがと
うんうん。まあ、そう、おじをね、こう、2頭ほど。くまーありがとう。マーニックより期待してます。初期の中でクマ、初期のマップで、初期中でクマと戦った。戦ったよ。戦った。ちょっと裏でやったからね、あれだったんだけど、なんか、2回やってね。1回目は、なんか結構近くにいたんだよね。クマがね。なんか本当に多分、50メートル先か、それぐらい、本当に結構至近距離にいて、気づかなかったの、そこにいたの、クマ。逃げてなくて、クマを。で、なんか、まず、ライフル銃あるじゃん。を初期撃って、で、クマが、うわーってなった後に、もう一回そのまま撃ったかな。なんか、ちょっと弱ってるけど、まだ動いてたから、なんだっけ、ショットガンに変えてショットガン撃ってで、止めた。だから2回 ?2 回かな ?2 回か3回撃った。ライフル、ショットガンみたいな感じで撃って仕留めたのが最初のクマちゃんで、2回目のクマちゃんは、2回で、なんか結構それも至近距離にいて、なんか、正面から撃てたんだよ。正面って結構近く、お腹のあたりを正面からバーンって撃てたから、なんか、臓器に、肺かなんかに当たって、なんかちょっと走られたけど、ちょっとだけ走られたけど、パターンって倒せました。で。なんかクマも、なんかやっぱ当たりどころによっては全然臓器傷つけられなく、捕まえにくいんですけど、出にくいっつうか。鹿の方がむずいな、やっぱ。みんな言ってたじゃん。鹿の方がむずいよ。鹿ね、マジで、逃げんの早いし、探すの大変だし、結構ね、大変かも。結構すごい初期武器でクマ仕留められるの。まだ買ってから2日目3日目みたいな感じな。クマ取れたんです。無料の玉でなかなか倒せない。頑張ってるじゃん。ありがとう、みなるさん。なんからしいけど、意外といけんなーと思って。意外といけんなーって感じです。でもね、本当にね、近くから撃たないと結構むずい。なんか結構しくってもいる。全部100発100中で、なんか獲物取れてるかって言ったらもちろん全くそうではない。全然、同期へのヒットなしみたいな感じで、なんて言えばいい。もう、全然元気に逃げられちゃって、捕まらんないみたいな感じのこともめっちゃある。どこだったのじゃあみたいな。当たって血出てるけど、血を辿ってっても全然いないじゃんみたいな。終わってないなーみたいな感じだったり。大型の動物マジでむずい。なんかクマとかシカとかは本当に当たりどころじゃない？これ何の話してるかっつったらね、ザ・ハンターっていうなんか、パリするゲームがあるんですけど、その話をしてるんですけど。下は首の骨打つ、そうなんだ。首の骨でもいいんだ。なんかね、大体しくってる時お腹狙っててるかもしれない。多分あれ、当たってるけど、なんか臓器に当たってないって言ったから、骨とかで当たってんのかな、足とかの。わかんないけど。鹿の骨狙ったことない。首の骨やってみよう。でね、ウサギもね、見つけたからウサギも取ったし、メンドリみたいなのも取ったし、コヨーテも買ったね。あとなんか、いろいろなんか、鹿種類いるじゃん。なんかいろいろと
ってはいるけど、おっきいヘラジカみたいななかなか難しいかもな。あいつでかい、ほんと。マジでかい。外すこと多いから内臓の方が楽では。なるほどね。ことか。まあ、狙ってみてもいいかもしれない。チャレンジ、チャレンジ。知れないですね。面白いです。全然初期マップで普通に、脳駆け回って、生き物探して、ハンターしてる。全然ミッションとかね、進まない。なんか、気になっちゃうから。背中向いてる時ならやってもいいか。なるほどね。後ろにいる時とか。OK。やってみよう。なんか意外となんかお腹どこでもいいから打って当たればいけるかって思うとね、意外とそうじゃないんだよね。なんかやっぱりね、その肺とかね、臓器のどこらかしかにね、当たってないとね、マジで逃げられる。ほんまに。今の当たってなかったんかなみたいな感じなんだけど。なんか本当に動物のこう人体をなんかこう意識する。だから理解するっていうか、想像するみたいなの結構大事だなって思った。なんか、後ろなんか動物が背中向いてる時に、よかれと思ってバンって撃った。でも絶対当たってるみたいな感じだった。逃げられちゃったのそれだっけなんか、どこだったっけでもなんか捕まえたのかなそれちょっと忘れちゃったんだけど。なんか骨に当たってたんだよね。当たってた。この個体なのか別の個体なのかわかんないけど、足の左後ろ足の骨が折れてて、なんか捕まえられてる動物がいたから、なるほどね、みたいな。足の方とか打っちゃうと、骨あるから骨にガードされちゃうんだ、みたいな学びがあったりとかして、なんかおもろいゲームやな。なんか初期じゃない銃も買おうかなって。遅かったぜ。ライライさん、ごめん。もう終わろうかなと思って。間に合わなかったか。ごめんね、ライライさん。お疲れちゃん。今日も夜勤だったん？終わろうと思ったけど、たっちゃんさんがチコよりしてくれたから、それを時間だけ喋ろうと思って喋って。もうそれ10分過ぎてんだけど、どうせだったらもう1時まで喋ろうと思って、あと3分。ありがとうね、ライライさん来てくれて。待って、ザ・ハンターの話、チコ寄って、そう、チコ寄ってる。でかいのかわいい、ありがとう。やっぱりなんか可愛いものはでかくして、近くでいっぱい見たいですもん。わかりますよ。わかる。なかなかね、命を取るゲームだからね。だからやっぱりかわいそうだなっていう気持ちはあるんだけど。面白いです。ブブ系ゲームだな。犬はしょうがない。犬じゃなくて大は小を兼ねるだなと思いながら、犬はって言っちゃうの。なんでだろう。なんでだ。犬は小を兼ねません。ダメです。兼ねません。で、そう、もう初期中じゃなくて、本当に雑魚がひどいとか言って。たまたま言い間違っただけです。犬じゃなくて大はと思ってたけど、口が犬って言っただけです。そういうことあるんです。そうで、武器をお金も貯まってると思うから、なんか新しく新調しようかなと思ったんだよね、そのザ・ハンターのね。だけど、まだお金が全然なくって、なんか今は買えるの微妙かーって思って。まあ別に初期中ではまあ借りるからいいかーってなってけどね、欲しいけどね、まあ借りてるしなみたいな。楽しい。ただかちゃまるさんからいただいたバギーとワンちゃん買ってないから。何それは配信で
玉を強く、あね、そうそう、玉とかを強くするのもありか。なんかいつもね、ほんと、無料で使えるやつしか使ってないんだよね。まあ、フィッシングプラネットでいう島ミミズみたいな感じのね、玉があるんだけど、無料でなんか買えるやつあるんですけど、それでずっとやってるからだって取れるんだもん、それで別に。変だもん。当たれば全然なんか鳥むずくない？なんかうちマガモいてさ、マガモマジで無理だったんだけど。捕まえられなかった。いるところがそもそも泣いてる方向わかるけど全然姿が見えなくて。警戒心も強いし、マガモむずいなと思って。飛んじゃうし。マジで。だってやりたいな。で、そう、明日はね、そう、やろうと思ってたんだけど、ちょっと、カメレオンの参加型の配信にちょっと、したくて。自分も配信その時間するんですけど、それをちょっと確認してます。できそうだったら、それを配信でやって、いや、ちょっとって言われるんだったら、配信は、隠して、みたいな感じとか。分かったら。これってショットガン撃つことじゃなかった。昔やったのだから覚えてないけど、あ、そうなんだ。ショットガンなんだ。なんか近くまで行けるんだったらそれでいいと思うんですけど、そもそもやけどなんか警戒心強くてさ、なんか水辺とかにいるんだよ。マガモ、カモだからね。なんか、見えなくて見えたら撃つんだけどライフルとかで、まあ、ショットガンとかでも当たればいいんじゃねえかなとか思ってバレたらだって空飛んじゃうんだもん。空飛ぶなよな。早えよな。こんな感じ。おもろいマジで。またやりたい。みんなでやりたいよ。私。やりたいよ。よし。ということで、7時になりましたので終わろうかと思います。改めて、ご参加いただいてどうもありがとうございました。ありがとうございます。このまま終わろうかと。お疲れ様ありがとうね、たっちゃんさん。地高よりありがとう。たっちゃんさんがそんなに私と喋りたいっていうことが分かったからね。はい、ありがとうね。めっちゃカメレオン入れりなんだ。そうそう、違う。入れないっていうかね、ある方の、参加型のカメレオン、めっちゃカメレオンに、参加させていただきたくって、で、私はでもその参加をさせていただく際に、ギクってバリバリだぞ。自分は自分の配信をしたいんだけど、まあ、コラボとかでは全然ね、なくて。でもそういうのがさ、迷惑になる可能性もあるから、一応許可を得てから、どうかなと思ってる。そう。まだわかんないから。そういう風に変わる予定になるかもねっていう出せ場所のしないとやる。曜日はザ・ハンターやりたいって言ってたからね。やりたいんですよ。もうやりたいんですけど、たまたまその日曜日に明日なんで、9時からかななんで、ちょうど配信の時間もかぶってるので。そういう感じで。マイクにさえチコいなきゃ大丈夫。ふんす。やっちゃうんだよね。ふんす。ふんすとか言うから。大きい声じゃないから、あれれそう、そんな感じ。私が参加型の部屋を建てるわけじゃないから、私の配信でみんなが参加することは明日はなしね。マイク右側ね。違うよ、マイク右側じゃない。違います。違うはず。違うと思うけど。そんな感じよ。よし、終わる、本当に終わるわ。ありがとうございました。じゃあね。今21名様ありがとうございます。03、ライライさん、ダンビさん、デルタさん、ひまちゃんありがとう、アイフェイスありがとう、もじょちょさんありがとう、あくまさんありがとうございます。くむじゅんさん、くぶじゃんさんありがとうございます。くぶじゃんさん本当にありがとうございます。また
サブスク更新いただいてありがとうございます。くぶちゃんさん、ピックラブ、forever ありがとうございます。forever。Thank you。抹茶さんありがとう。ミネクさんありがとうね。ミノルさんありがとう。モニデトーさんありがとうございます。レタレタさんもありがとうございます。ポジありがとう。タッチャーさんありがとう。はおやすみ。かさこさんありがとう。あやはぽんさんありがとう。名前呼ばれてない人はね、出てない人なんで、すいません。ありがとうございます。すいません。言ってください。それは。呼ばれてませんって言ってください。というわけで、皆さん、ありがとうございます。See you again. See you tomorrow. Goodbye. Good night. Thank you. ありがとうございました。また明日。ありがとう。おじしたけに Thank you. たっちゃんさんしたけにありがとう。みのるさんお疲れ様ありがとう。したけよありがとう。ライライさんお疲れちゃん。おやすみありがとう。Thank you. はあはあはあ、おやすみ